最初に高校部門の決勝です。ご覧の8校がエントリーしています。パンサーズ、最初は武蔵尾越高等学校です。後藤さん、このチーム最近伸びてきましたね。そうですね、決勝に残ったチームとしては一番頭角を現している、めきめきと力をつけてきたチームです。予選を2位で通過しました。パンサーズ16人、オープニングのスタンツ注目です。大きな技から入りました。ティートップですね。バランスの難しい技です。演技時間は2分30秒です。そしてこれも難しいピラミッドの一つですね。バスケットパス、ここからはコールと呼ばれる部分に入ります。音楽を使えるのは全体の半分の1分15秒。チェリビの中には必ずチアサイドラインという部分が入っていないといけないんですね。中央ではスコーピオン、非常にバランスを取るのが難しい技の一つです。きちっと決まって綺麗です。ディスマウントも非常にいいですね。ピラミッドもきちっと決まってます。メガホンとポンポンの小道具でお客さんにアピールします。モーションも非常にシャープでいいと思います。力強さがよく見えてますね。これはテーブルトップへのトスアップ、うまく決まってます。そしてバスケットトスをアラウンドザワールド、どうしてもバランスを崩してこう揺れてしまいますね。このチームはダンスが好きで得意としています。中央でフィニッシュを決めました。パンサーズ16人、先ほどのスコーピオンです。この両方の足の曲がっているところをちょっと足をつけなきゃいけませんね。